はい、ナマステ。このビデオは、JFND のチャット GPT を使った第二外国語の学習コースの第9週の、3本目のビデオになりますね。はい、1本目はどうして教材を公開するのか、そして2本目は Google ドキュメントで、公開する方法をご紹介しました。この3本目は、Google サイトですね。 Google サイトでもう少し複雑なウェブサイトを作る方法をお見せします。ただしこれはICT にあまり慣れている人には、あ、ごめんなさい、慣れてない人にはちょっと面倒くさいと思うので、見なくていいです。 ICT に慣れていて、Google ドキュメントよりもう少し複雑なウェブサイトを作りたい人に、この、ビデオを作っています。はい、じゃあまず最初に Google サイトで新しい、Google ウェブサイトをね作るときは、ここのここをあれですね、ちょっと待ってね、アドレスバー、そうそう、アドレスバーにサイト .new と書きます。サイト、あ、ちょっと待ってね、.new ですね。はい、サイト .new というふうに書きました。こうすると Google サイトの、新しい、ウェブサイトを作り始めることができます。はい、こういうふうにできましたね。でね、で、あ、じゃあね、こちらの方から、これは、前のビデオでご紹介した、コンテンツですね。はい、このコースでずっと、作ってきたコンテンツがここに書いてあります。で、このタイトルを、ちょっと待って、これをコピーして、これをここのところに、ペーストします。はい、ちょっとね、これはね、今のだと、書式ね、書式ごとついてしまったので、こういう時に、コントロール、シフトコントロール V ですね。それでペーストすると、こういうふうに、書式がない、形でペーストすることができます。はい。で、それから、こことですね、作った人と、それから、ターゲットオーディエンスのところは、この下に入れますが、これはですね、テキストボックスというので入れるといいです。はい。ここでテキストボックスを入れますけど、ここもですね、ここのところを、ノーマルテキストではなくて、ヘディングにしておくといいですね。それからここのところもね。はい。これで少し構造が見えやすくなったと思います。はい。で、その後に、第1課、第2課、第3課のページを作ってみたいと思います。そのページのところに行くには、ここで、あ、ちょっと待ってね。これを動かさないといけないみたいですね。はい、ここにページズっていうのが見えてきましたね。ページズ。はい。ここを開いて、で、ちょっと待って、ここに。はい。ここからニューページに行きます。ニューページ。はい。で、ここでレッスン1と入れておきましょう。レッスン1。はい。で、次にレッスン2、レッスン3も入れておきましょうね。で、レッスン2、それからレッスン3、はい、あ、間違えちゃった、レッスン3、はい。で、これで、まあ、とりあえず3つの、レッスンのあるウェブサイトの、構造ができました。ストラクチャーができてますね。はい。で、このホームのところには、さっき、書いたように、私のことと、それからターゲットオーディエンスが書いてあります。じゃあ、ここの、レッスン1のところには、こちらもですね、はい、この以下、これ以下のところをペーストしていけばいいわけですね。はい。はい、レッスン2はいらないから、レッスン1のところだけ、あ、今、コントロール C で、コピーしたところですね。はい。で、これをこちらに来て、で、こういう文字を入れるときは、このインサートね、インサートからテキストボックスを選びます。はい。で、ここで、プレインテキストとして貼り付ける。こういうふうにしました。はい。本当はね、もうヘディングで貼り付けることできるんですが、ちょっと、ここではどうやってやるかを皆さんに見せたいので、いつもと違うことを少ししています。はい、じゃあこのレッスン1のところが、これをね、タイトルにしておけばいいですね。
これをタイトル。はい。で、それからオーディオファイルリンク。これもヘディング。これはヘディングですね。はい。で、ちょっとね、前にも話しましたが、私今そのヒンディー語のこれをそのオーディオファイルにするのがちょっとあまりいいウェブサイトを知らないので、こういうふうにしています。ちょっとっていうか、音声ファイルないですけど、皆さんはここで入れてください。はい。それからカンバセーションモデルね。これも、これもヘディングにしましょう。ああ、はいはい。それから、まあこれは翻訳だからそのままでいいですね。で、このボキャブラリーリスト。はい。これもヘディング。はい。で、グラマートランエクスプラネーションね。これもヘディングにして、OK。で、ここのところは、ヘディング2にしておきましょうか。じゃなくて、サブヘディングね。サブヘディング。はい。それとこんな感じでね。ここもサブヘディング。はい。まあ、こういうふうにすると、もう、一つのレッスンができるわけです。で、レッスン2の方は、まだ何もありませんけど、作り方は同じですので、こういうふうにして皆さんも作ってみてください。ただ、これだけだと、まだ他の人にシェアすることができないので、このパブリッシュね。このパブリッシュを押します。で、まず、ウェブアドレスっていうのを入れなければいけないので、ちょっと待って、じゃあこれは、30文字しかいけないわけなので、これこっちにしておきましょうか。ヒンディー4にしましょうか。ソーシャルインフルエンサー。インフルエンサー。インフルエンサーのスペルこれで合ってるかな。はい。まあ、まあ、こんな感じでこれをパブリッシュしてみましょう。はい、今パブリッシュしてますね。Your site has been published successfully. View. はい。でね、皆さんシェアするときは、これはシェアしないでください。で、Google Classroom にシェアするときは、こちらのリンクですね。はい。こちらのリンクをコピーして、それをに、Google Classroom でペーストしてみてください。で、それをね、ちょっと待ってね。はい。今コピーしたものをここで開いてみますよ。はい。それで こうやって開けてみましょう。はい。まあ、そうするとこんな感じで、レッスン1がちゃんとできていますね。はい。それで、まあ、一応ホームを見てみましょうか。ホームがここになっていて、で、ここから、ごめんなさい。レッスン1、レッスン2、レッスン3に行くことができるという、こういうウェブサイトがもう、完成しました。はい。じゃあ、このビデオはここまでになりますね。はい。それでは失礼します。フィルミレンゲー。はい。